ズジップファッションで行かせていただきました。どうでしょうか皆さん、どうでしょうか。私は水をこのファッションって骨格ストレートがすっげえ優勝するんですよ。なんかね、な面で駆け引きはできるけど、一緒にいるとき肝心の一歩が踏み出せない人。これね、私ガチであると思うし、くしゃみ出るわ。うわ私これガチでめっちゃ前から言ってると思うんだけど、合ってる時が全てなんだよ、結局。